凍てつく北の大地の中心は異常気象ともいえる興奮の沸点を迎えようとしております。プロレス界の新たな北の聖地、北海道に総合体育センター、プロレスこけら落としの札幌大会、そのメインイベントはファンが、そして何よりも本人同士が待ち望んでいた危険な香りの初対決。去年2度にわたる怪我のため5強の中ではただ一人レイヤーとの対戦が果たされなかった河原俊明、カクテル光線に照らされながらブルーのマットに進んでまいります。一度失った3本のベルトとデンジャラス系河原俊明、本人のプライドを取り戻すべくリングへの長いストロークを進みました。今河原がリングに立ちました。リング上では河原がその声の主の入場を待ちます。 1.23 横浜で秋山を下し、その最強伝説が改めて現実のものとなった今年の千日マット、レイダーのレイダーによる最強伝説、最強伝説が新たな北の聖地をも制圧戦としております。今控室の扉を開けました皇帝戦士三冠チャンピオンのレイダー、まで雪祭り一色だった札幌、その中の取り壊しを免れた巨大な雪像にまるで魂が宿ったかごとく我が物顔で姿を現しました。今北エールに集まった8300人の大観衆に応えます。誰の挑戦でも受ける、当然この川田レイダーにとっても待ち望んだ初対決に伺えます。全日マットで最もデンジャラスな男、それは河田俊明だ。レイダー本人の口からも出ました。レイダーにとっても待ちに壊れた、まさに初対決が北の新たなる聖地で展開されようとしております。怖いもの知らずの札幌のファンが取り巻く中、皇帝戦士三冠チャンピオンのレイダーがゆっくりと河田のまずブルーのマットに姿を現そうとしております。ぐるりとぐるりとこの北海道立総合体育センター北へ N を見渡しますレイダーです。威風堂々190センチ、170キロが一歩一歩リングへのステップを踏みしめます。川田の挑戦を受けます。レイダーがリングに立ちました。俊明対ベイダーです。大きく腕を回しましたベイダー、そして独特の距離を取っている川田です。放送席の解説は桃田光雄さんです。待ちに待った初対決、桃田さん緊張感が伝わりますね。そうですね、川田選手としては本当にどうやって攻めるかっていうのが、はい、川田選手がですね、どうやって攻めていくかっていうのが見ものですよね。昨日この対決を前にして記者発表がありまして、その席で、今までの日本人選手は同じ負け方をしている、はい、同じ戦い方をしているということを川田は言っておりました。そうですね、である程度違う戦いをしなければならないということを言ってました、ね、それは当然あると思いますね、はい、特に川田選手の場合にはうちの四天王の中では、当然そのキックとかそういう関節技がありますので、ある意味ではベイダーにそのなんていうと違う形の攻めができるんじゃないかなという気はしますけどね、やはりその桃田さんの目から見てもキック、それ大変になるんですか、当然それは必要になると思いますよね、ただどういう形でそれを出していくかっていうのが、見どころだと思いますけどね、今お話を伺っている間にまだ1回の接触もないんですよ。そうですね、今よく蹴りました、顔面を蹴りました川田、さあ蹴っていく、この先端を捉えます、さあベイダーも壊している、ローキックだ、ローキックだ、連発になるうちの川田俊明、さあローキック、めった蹴りだ、めった蹴り、川田が蹴る、川田が蹴る、引き風に蹴った、またしても蹴りを取った、蹴り上げます、しかしベイダーも通らない、ベイダーハンマーはこのごとく空振りだ、さあ今度はミドルキックに移行した、バックルだ、バックルだ、さあベイダー、ベイダーだ、バックルだ、さあ上だった、マウンドブルスでパッチだ、川田が蹴った後を殴ります、桃田さん速攻ですね。そうですね、
当然これはあの川田選手計算していったのかどうかわかんないんですけども、ベーダー選手自体が本当にタフで、あのパワーがあって技がありますんで、早めにボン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 攻めに行かないとなかなかチャンスを作れないっていうのをこれもあの体で感じてるんじゃないですかね。そうでしょうね。もう本当に数えきれないぐらいのキックがもう序盤から打たれていきました。さあ全身の力を込めてこのベイダーの手のロックをほどくか川田。腕ひしぎ逆十字に持っていこうとしている川田。さあまだロックはほどかれない。まだロックはほどかれません。川田が去年の 1.22 大阪で、ああさあロックがほどれた。さあロックがほどけた。いやベイダーもまた再びロックです。1.22 大阪で三沢に勝って三冠のベルトを手にしましたが、右尺骨骨折によりましてベルトを返上しました。その後のチャンピオンカーニバルでの対戦も流れました。そして 9.4 5大シングルのメインがこの川田とベイダーでしょと、いやほらベイダーハンマーバリだ。ベイダーハンマーバリに川田が打っていく。川田が小刻みに打っていく。さあユータラコーナーを背にしてベイダーが崩れる。ベイダーが崩れていった。膝を当てます川田俊明です。全日マットにおける夢のカード川田対ベイダーが過去川田の怪我ということもありまして2回流れました。満を持して今宵の札幌の舞台で行われております。観衆8800人、満員に膨れ上がっている札幌のファンがこの川田の背中を押します。ベイダーが崩れ落ちようとしております。そのベイダーを捉えてさあ2リフトだ。あった目つぶしか顔面のあたりを捉えましたベイダーです。さらにとこうしてラリアット、ベイダーを倒した。桃田さんことごとく打撃系で押してますね。そうですね。であの川田選手はよくそのベイダー選手と、ね、攻撃を見えてますね。あそうですね、まあ、あのかなり要するにその過去の対戦はないんですけども、あのビデオとかそういうのであのベイダー選手の攻撃を研究しているように感じますよね。らしいですね。さあベイダーはたまらず場外です。今宵行われております川田対ベイダーの初対決、この試合で川田が勝ちますと最終日本武道館 2.27 で今度はベイダーの持ちます三冠のベルト3本のベルトをかけて再戦ということになります。川田にとってはこのベイダーとの初対決という大きな一面プラス、さあ川田を追いかけますが三冠挑戦という大きな夢が今日の一戦の後には控えているわけであります。顔面蹴った。とにかくもう序盤から川田が一方的に押しています。さあ今度は逆水平顔面蹴ります。エルボーっていやんベイダーが少しずつその状態を戻しつつあります。川田が距離を取った。場外で走るぞ。あーとベイダーテック正面衝突。もうちょっと今右肘のあたり押さえてますか、この右肘は去年の1月三沢との三冠戦の時に尺骨を折るという、あのね多分今受け身を取った時にちょうどあのマットの角になってたんで、なるほど勝手部分で肘を打ってしまった。あの肘が反ったんじゃないですか、ね、そうですか、うわーあといやブレンバスの体勢だ抱えて、あーとですだ川田の体が2つに折れ曲がりました。ヘッドバットをどうと客席の2列目3列目ぐらいまで川田が吹っ飛んでいきました。今日ベイダーに勝てば武道館で再戦3冠にかけての再戦になりますが、そのことは全く考えていない。川田はそう話しています。あくまで初対決、そのポイントに絞って今日のリングに上がっている川田です。さあ川田の首根っこを掴んでベイダーがリングに戻します。リングの中に戻しました。立ち上がりは一方的に川田が攻めていましたが、はい、ちょっとこの今の場外戦は嫌なムードになりますね川田にとっては。今ゆっくり戻してこの位置でさあベイダーが早くも行くのか、早くも打つ中リバーススプラッシュ、セカンドロープに足をかけたベイダー、リバーススプラッシュ170キロが降ってきた。まだフォールには行きません。今度はどうするんだ、肘を出してエルボーでした。一発一発は大きなダメージを残します。去年の川田は右の尺骨を折り、そして両目ブローアウト骨折による眼球運動障害、2つの怪我で2度のベイダーとのシングルマッチを流してしまいました。積もり積もったベイダーとの初対決、その思いは川田の中にはひとしおあるはずであります。
さあフラフラになった川田をロープに振ってレイラーダック。さあいや川田立ち上がった、膝が崩れます。やはりこのレイラーの一発一発重いですからね、本当に一発一発にものすごいダメージを与えられるんで、本当に川田選手っていうのは最初のやっぱりここに全て技を見るような感じで、そうですね、ああ、さっぱきの手、川田が今足を取りました。後頭部のあたりを殴って、川田の目もちょっと後ろになりつつあります。高山田、さあリバーススプラッシュか、あるいはムーンサルトか、リングを背にしてサードロープ、そしてこれからセカンドロープ、セカンドロープ、川田がくるくると戻ります。あ、やはり川田はダメージを負いながらもよく見えているという感があります。顔面キック、荒っ柱にヒット、顔面キック、ちょっと当たりはどうだ、まあ捉えた、完璧に捉えた、ベイヤーがフラフラ、あ、ベイヤー崩れてます。さあすかさず構えて川田、どうだ、取れるか、肩が上がりました。ベイダーは3冠チャンピオンです。さあストレッチプラムだ、ストレッチプラムに持っていきます。ストリングの中央、ベイダーの首をねじ切るか。過去このベイダーに勝ったのは三沢のみであります。小橋も田植えも秋山もこのベイダーから勝利することはできませんでした。三沢のみが達成したベイダーからの3カウント。さあ今宵初対決で川田がそれを成し遂げるのか。ガッチリと決めてぐーっと締め上げます。体勢を入れ替えてのストレッチ、おっと今ベイダーの口から悲鳴が漏れています。さあねじ切るか、完璧に入っています。桃田さん、いいかかり具合じゃないですか。そうですね、ベイダー選手がああいう声出すのって珍しいですけどね。そうですよね、圧巻のようにもうゆでだこのようなこのベイダーの表情です。顔面が真っ赤に腫れ上がっています。さあカバーに行った、数カウントです。今度は腕引きだ、さあ腕引き伸びるか、腕は伸びるか。時間無制限一本勝負で行われます。川田利明対ベイダーの初対決、あー腕が伸びた、さあ伸びた、腕のロックは解かれている。ベイダーがロープを掴みます。ベイダーがロープを求めました。なかなかベイダー選手がロープへ逃げるってことはないんですけど ね、さあ川田ミドルキック、太っ腹の当たり、さあ顔面をまるでベイダーハンマーのごとく、さあ2発3発打った、ミドルキック打って川田独特の戦いです。タメを作ったローキック、ベイダーの表情が苦しそうだ。ベイダーは自力で立てるのか、川田が走る、あーとーとラリアットか、そのまま体を預けましたベイダー。10分が経過しています。 10.3 で去年三沢を破って三冠チャンピオンになったベイダー、すでに秋山を相手に初防衛にも成功しています。最終武道館での防衛戦の相手はこの川田になるのか。あー、この右手一本のベイダーハンマー、左やった、あーと側頭部にヒットしましたベイダー。ストラックの画面だ、川田の首が揺れる、川田の首が左右に揺れています。ストラックの辺りに今膝を入れました。去年大阪で三沢に勝ったのにそのベルトを返上したのは本当に悔しかっただろう。ベイダーは川田を気遣うようなそんなコメントも残しています。川田は今全日で最もハングリーでデンジャラスな選手、ベイダーが認める川田利明、その初対決、ベイダーがリングの中央に川田を引きずり起こした、抱え上げた、抱え上げた、ビッグクランチか、落とした、投げ捨てだ、投げ捨てパワーボム。さあ170キロが覆いかぶさる、川田返しました。川田の残るスタミナはいかばかりか。それにしてもベイダーのスタミナは本当に底が知れません。バックに待っている、抱え上げるぞ、おっと、さあバックドロップ、そのままカバーナ丸め込んでいる、エビに丸め込んでいる、川田返ってるか、返しました。川田は今日明らかに立ち上がりから他の選手とは違う攻撃を仕掛けました。ただベイダーのこの底力ですね。そうですね、本当にタフっていうかね、あんだけだけど結構ダメージを与えられたと思うんですけどね、
あれだけローキックを食らいながらもバックドロップで踏ん張りを見せました。ロープに飛ばした。おっと首根っこ掴んでいるぞ。これは秋山を下した。チョークさんか。おっかわした。ニリフトだ、ニリフトだ。3発4発コース打った。ローキックだ、速い。川田の動きが速い。ヨルキックだ、連発打った。札幌ファンが加減をかける。何発打ったかもうわからない。あと速投はちょっとクリーンヒットはしなかったが、ベイダーが後ずさり、ベイダーが後ろに下がっていきます。あー速投のヒット。しかし蹴った川田も倒れます。桃田さん、ベイダーのこの姿がちょっといつもと違いますね。そうですね、あのかなりそのキック受けた時にですね、いつものベイダー選手らしくない、そうですね、あの本当に動きが完全に止まるような状況になりますので、ちょっと弱気な一面も一瞬見えましたね。そうですね、表情の中には。それにしても川田は自らのキックが鈍りながらも一発一発に力を込めるか、このベイダーハンマー。 1.17 大阪の小橋戦で復帰した川田、本格復帰はまさに今シリーズ、そして今宵のベイダー戦に照準が合わせてまいりました。時間無制限の一本勝負、今日の勝利は三冠挑戦につながりますが、ブロックした、ダメだった。左右だっていきます。川田の目は死んでいない。左の顔面を捉えた。お互いフラフラだ。ラリアット、川田にとっては無情のゴング。しかしあまりにもこのラリアットの衝撃はすごすぎた。川田は最後に返す力は残っておりませんでした。突っ込んだ、突っ込んだ、飛んだ。ウィリアムズが飛んだ。桃田さんも思わずため息混声を出しました。その瞬間にもこの小足に突っ込んでいきました。そうですね、あのかなり意表をついた攻撃だと思いますよ、はい、鉄柵も少し角度がついています。さあこのまま抱えました、リフトアップした。さあそしてギロチンに行くのか。危ない、小橋危ない、小橋危ない、この角度から落ちてしまった。小橋ピンチ。ウィリアムズがえげつない攻撃を見せます。中にさすぐに戻った。小橋危ない、小橋が動けない。小橋、つながり押さえています。鼻ですかね、鼻ですか、鼻か口かちょっと見えないですけど、ちょっとこの角度からは、見て取れませんが、鼻のあたりを、あ、口ですね、やっぱりね。さあそして小橋トップコーナーに向かいます。ウィリアムズが立ち上がったところ、何を狙うか。ウィリアムズ来たぞ、エルボー、ヘッドバット。さあセカンドロープにウィリアムズ足をかけた。ここから投げられると小橋も再びピンチを迎える。お、トップロープに足をかけた。どうする、どうする。ウィリアムズトップロープに両足をかけて、ここから投げていった。殺人技師本領発揮。桃田さん、こんなことになっていいんですか。あのさすがウィリアム選手のね、はい、あのパワーで強引に持ってったって感じですけどね、はい、今の場合。さあこれは小橋危ない、本当に危ない。もう負けられない、負けたら何も残らない、負けたら何もない。その試合に小橋大きなピンチ。さあウィリアムが小倉ホマスタンピートを見せようというか、あ違う、ここはそのままコーナーパットに押し付けています。いや、あの今あの小林選手がもうロープを掴んだんですね、なるほど、必死のクリアになりました。小林追いかぶさった。ウィリアムズアタック、前から投げつけた。しかしウィリアムズ立ち上がれない。20分経過しました。ホット4大シングルマッチ、小林対ウィリアムズ。川田ベイダー戦の結果以下では、勝ったチーム、勝った選手が三冠挑戦ということになります。さあ今度は決める、オクラホマスタンピート。川田、小林、ピンチ、カウント、カウント 2.9。 レフェリー福田の腕、あと10センチのところ、止まりました。さあウィリアムズが止めたかけるところ、いった、ドクターボム。さあウィリアムズ、小林を調理するのか。小林踏ん張れ、踏ん張れ、小林、よし、そうだ、ウィリアムズアタック。さあウィリアムズとしてはドクターボムに行きたいところ。大野さん、小橋としてはどうすればいいですか。やっぱりどうにかして相手のやっぱりその攻撃をストップさせる以外ないんですけどね、はい、おっとローリングの逆水平、バックを取った、ジャーマーホールド、カウンター2。
さあ小橋が先に立ち上がってウィリアムズの長く伸びた後ろ髪を掴んでいます。さあパワーボム体勢であります。さあ小橋どうする。片膝をついたウィリアムズ防いでいます。勝たなくてはいけません。勝たなくてはベイダーに挑戦するその可能性も失われます。小橋のボムカバーカウント 2.9。 さあ燃えたぎる気迫がヒロチン。よし行くぞ小橋、男小橋北の大地ムーン。ムーンサルト北の大地に舞いましたがダメ。いやーしかしここからです。まだラリアットも残っています。ハーフネルソンも出していない。ウィリアムズとてバックドロップがまだ見えない。まだ余力を残しているかウィリアムズ。バックドロップハーフネルソンの構えエルボーでクリア。さあクリア首から落ちた。小橋がリング下に逃れるか。打ったウィリアムズも呆然。今のはかなり危険な角度で入ってますね。あの首に全体重が乗っかったような感じでしたね。小橋の首が右45度曲がりました。三冠戦のあの終盤で見せるこの小橋の気迫。しかしここからまたこの体に流れるアドレナリンが小橋を立ち上がらせるはず。あーっとウィリアムズ超えた。さあウィリアムズ殺人バックドロップ見せるのかどうなのか。小橋力が入らない。ウィリアムズどうする。小橋こらえる。小橋どこを見ている。小橋小橋が見るのは三冠のベルト。ああいったこらえた。こらえているしっかりとこらえている。小橋がこらえている。金ペガスだーっといった返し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 ています。小橋返したラリアットラリアットバックドラップを返してラリアット。しかし小橋カバーに行けない。もう一回見せるか。先に立ち上がったのはエリアムズ。もう一回巻き投げた。キックラリアット勝負なしどうだ。カウントカウント3。小橋勝った。男の夢をつないだ三冠挑戦打倒ベイダーに限りなく近づきました。男小橋健太。重大発表。日本テレビでは 2.27 日本武道館最終戦の模様を生中継することが決定しました。ただし生中継するのはインターネットにて全試合完全放送しかも無料での配信です。詳しくは日本テレビのホームページでどうぞ。秋山もレイダーも試合の権利がありますが試合と関係のスタートは非常に大変。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。